ミカ、弥生。これをみんなが見ている頃、私はきっと空の上からみんなのことを見守っているはずよ。あなたたちの未来を守るため、涙を見せないように必死でこらえているから。お母さんがね、そんな不器用な彼に何度も救われてきたのよ。みんな、愛しているわ。ミカ、弥生、お父さんをよろしくね。線香の香りがかすかに残るリビングは恐ろしいほどの静寂に包まれていました。母、美穂が病でこの世を去りました。姉の美香は隣で力なくうつむく妹、弥生の肩をそっと抱き寄せました。弥生、一口でも食べなさい。お母さんが心配するわよ。美香の声は自分でも驚くほど震えていました。母を亡くした喪失感に心は知事に乱れ、自分だって喉を通るはずがないのに、それでも、姉としての責任感だけで言葉を絞り出しました。しかし、弥生の視線の先にあるのは、無言で新聞を広げる父、健一の姿でした。健一は、母の葬儀の日でさえ、一度も涙を見せませんでした。翌日には仕事が溜まっているからと普段通りに出勤していきました。母が病床で苦しんでいる時も、彼はいつも帰宅が遅く、娘の弥生が寂しいと震える声で漏らした夜でさえ、健一は書斎にこもって冷淡にキーボードを叩き続けていたのです。お父さん、明日の手続きはどうするの？役所に行かなきゃいけないんでしょ。美香が勇気を振り絞って尋ねても、健一は新聞から目を離すことさえしません。わかってるよ。と短く答えるだけでした。美香の中で張り詰めていた糸が音を立てて切れました。いい加減にしてよ。美香が立ち上がり、食卓を激しく叩きました。ガシャンと食器が鳴り、弥生がびくりと肩を揺らします。驚いた健一は新聞を床に落とし、感情の読み取れない冷え切った目で娘を見上げました。お母さんが亡くなって、どうしてそんなに平気なの？お父さんはお母さんのことなんて、最初からどうでもよかったんでしょ。美香の瞳から、こらえていた大粒の涙が溢れ出します。美穂がいかに健一の帰りを待ちわびていたか、いかに家族4人で笑い合いたがっていたか。母が病室の窓から父の姿をずっと探していたのを、一番近くで見てきたのは娘たちでした。ミカ、落ち着きなさい。感情的になっても何も始まらない。健一の声には一筋の哀悼すら感じられませんでした。落ち着けるわけないわ。お父さんがもっと早く帰ってきてくれていたら、お母さんはあんなに孤独に、あんなに寂しい思いをしていかなくて済んだはずよ。仕事ってお母さんの命より、会社の大事な会議の方が重かったんでしょ。健一の拳が一瞬だけ、強く握られました。しかし、彼は何も反論せず、深く重いため息をつくと。話が終わったのなら私は部屋に戻る。明日の朝食は自分で用意しなさい。お前の感情をぶつけられても、死んだ人間は戻ってこないんだ。背中を向けて歩き出す健一。その背中はどこまでも広く、そしてどこまでも冷たく見えました。逃げるのね。お母さんを苦しめた罪から、そうやって仕事という壁の中に逃げ続けるのね。私、お父さんのこと一生許さないから、お母さんを殺したのは、病気じゃなくてお父さんの無関心よ。美香の絶叫に近い叫びは、固く閉ざされた書斎のドアの向こうへ、虚しく消えていきました。リビングに残されたのは深い絶望と、父への底知れない憎しみだけでした。母という太陽を失った家の中で残された3人の絆は、むき出しの傷口を焼かれるような熱にうなされ、今にも耐えきれず引き裂かれようとしていました。父が自室へ引きこもってから、家の中には鉛のような静寂が居座り続けていました。美香と弥生は互いの体温を分け合うようにソファーの上で、窓の外で降り始めた雨の音を聞いていました。お姉ちゃん、お母さんの部屋、このままにしておくのは良くないよね。弥生の消え入りそうな声が重い空気をわずかに震わせました。
美穂が亡くなってから彼女の部屋のドアは一度も開けられていませんでした。美香は妹の頭を優しく撫でゆっくりと立ち上がりました。そうね。お父さんに任せていたらきっと何年もあのままだわ。私たちが、お母さんの大切にしていたもの、ちゃんと整理してあげましょう。二人は意を決して母の部屋のドアを開けました。そこには一週間前と変わらない日常が閉じ込められていました。兄弟の上に置かれたままの化粧品、お気に入りだったベージュのカーディガン、そして音楽家として活動していた頃の古い楽譜、それらを見るだけで胸の奥を鋭い針で刺されるような痛みが走ります。お母さんの匂いがする。弥生がクローゼットの服に顔を埋め、再び涙をこぼしました。美香は母が最後まで座っていた兄弟の引き出しに手をかけました。そして、一枚の DVD が置かれていました。盤面には美穂の流れるような美しい筆跡でこう書かれていました。家族へ、いつか私が亡くなった頃、みんなで見てね。美香の指先がかすかに震えました。これ、ビデオレター。お父さんはこれを知ってるのかな？美香は首を横に振りました。あの冷淡な父に母がこんな大切なものを託すはずがない。そう直感した美香は使わなくなった古いテレビと DVD プレイヤーを探し出し、その DVD を差し込みました。画面が一度暗くなり映像が浮かび上がりました。映し出されたのは病室ではありませんでした。陽光が優しく差し込む自宅のリビング、そこには病で亡くなる、おそらく数週間前の母、美穂の姿がありました。あ、映ってるかしら。健一さん、美香、弥生。驚かせちゃってごめんなさいね。テレビのスピーカーから流れる母の声は、まるで今、隣の部屋から歩いてきたかのようにみずみずしく、温かいものでした。弥生が思わず画面に向かって手を伸ばし、画面越しに母の方を撫でようとします。これをみんなが見ている頃、私はきっと空の上からみんなのことを見守っているはずよ。本当は、おばあちゃんになるまで一緒にいたかったけれど、こればっかりは、神様が決めたことだから仕方ないわね。美穂は少しだけいたずらっぽく笑い、それから少し表情を和らげました。でもね、これだけは伝えておきたかったの。私の人生は、健一さんと出会って、あなたたちが生まれてきてくれて、本当に幸せだったって。だから、私が死んでもどうか悲しまないで。そして、お願い。お父さんのことを、悪く言わないであげてね。その言葉に、美香の眉がピクリと動きました。お父さんを悪く言わないで。あんなに冷たくて、母を一人にした男を。健一さんはね、とても不器用な人なの。言葉で気持ちを伝えるのが苦手で、いつも損をしてしまう。でも、私には分かっているの。彼がどれだけ深く、私たちを愛してくれていたか。美穂は画面の向こう側にいる健一に語りかけるように瞳を潤ませました。私が病気だと分かったあの夜、健一さんはね、私の前では一度も泣かなかった。でも、夜中にトイレに行くとき、私は見ちゃったの。彼がキッチンで一人、声を殺して泣いていた姿を。家族のために彼は頭を下げて、新しい仕事をいくつも受けていたのよ。美香は息を飲みました。健一が深夜までパソコンを叩いていたのは、ただの仕事中毒だったからではない。家族の未来をつなぐためだったのか。美香、弥生、お父さんが遅くに帰ってくるのは、あなたたちと私の未来を守るため。お父さんが無口なのは、涙を見せないように必死でこらえているから。お母さんはね、そんな不器用な彼に何度も救われてきたのよ。映像の中の美穂は、傍らに置かれたピアノに指を添えました。これから、お母さんがあなたたちのために作った曲を弾くわね。
これは家族と一緒に歩んだ日々を思い出しながら作った私たちの家族の歌。美穂の指が鍵盤を叩き静かで力強いメロディーがリビングに響き渡りました。歌声には家族へのあふれんばかりの愛が込められていました。そんな、お母さん、そんなこと。美香は膝から崩れ落ちました。自分たちが見ていた冷たい父の姿。本当は母を愛していたんだ。その時、リビングのドアが静かに開きました。そこにはいつの間にか部屋から出てきていた健一が震える足で立ち尽くしていました。その目にはあの日以来一度も見せなかった大粒の涙が溜まっていました。テレビの中の美穂と現実の健一、二人の視線が時を超えて重なった瞬間、三人の物語は新たな局面へと動き出そうとしていました。リビングのテレビ画面の中では母、美穂が鍵盤の上で細い指を踊らせていました。その歌声は悲しみをこらえながらもどこか春の陽光のような温かさを帯びていました。美香と弥生は時が止まったかのように画面を凝視し、ドアの傍らで立ち尽くす父、健一の存在にしばらくの間気づくことさえできませんでした。美香、弥生、覚えているかしら。私が最初に入院した時、お父さんがあんまり家に帰ってこなかったことがあったわね。あの時、あなたたちはお父さんはお母さんを見捨てたんだって泣いていたけれど、本当はね、違うのよ。美穂は演奏を一度止め、優しく語りかけました。あの時、お父さんはね、土日も夜中も別の仕事も引き受けていたの。お父さんのあの不愛想な顔は、不安や苦労を隠すための必死の仮面だったのよ。美香は、かつての自分の言葉を思い出して、心臓が握りつぶされるような感覚に陥りました。お母さんより仕事が大事なんでしょう。そう吐き捨てた自分。健一の熊の浮いた顔を、自分は単なる不機嫌だと思い込み、母を苦しめる元凶だと決めつけていたのです。健一さんはね、自分が苦労している姿をあなたたちに見せたくなかった。お母さんが死ぬかもしれないという恐怖をあなたたちにまで背負わせたくなかったの。だから悲しみや不安を隠して仕事だと言って必死になってお金を稼いでいたのよ。私がせめて子供たちの前では笑ってあげてと言っても、健一さんは、今の俺が笑えばあいつらに嘘をつくことになる。俺は最後まであいつらの生活を支える柱でありたいんだって堅くなだったわ。映像の中の美穂は誇らしげに、そして少しだけ悲しそうに微笑みました。数日前、お父さんは私の手を握ってこう言ったわ。美穂、ごめんな。俺がもっと有能なら、お前をずっと旗で見てやれたのに、仕事なんて放り出して、ずっとお前の手を握っていたかったんだ。でも、俺にはこれしかできないんだ。お前がいなくなった後、あいつらが困らないように、道を作ってやることしかできないんだ。美香と弥生の方を熱い涙が絶え間なく伝えました。母を一人にしたと思っていた。父は母の死を何とも思っていない冷血男だと思っていた。しかし、現実は正反対だったのです。健一は、愛する妻の最後に付き添いたいという、人間としての最も切実な願いすら殺し、娘たちの未来をつなぎ止めるために、孤独な戦場へと赴いていたのでした。この歌の歌詞をよく聞いてね。美穂が再び歌い始めました。歌声が部屋に満ちる中、美香は恐る恐るドアの方へ視線を向けました。健一が壁に寄りかかり、顔を両手で覆って激しく肩を震わせていました。幼い頃から
父が泣く姿など一度も見たことがありませんでした。いつも巨木のように動じず、感情を見せない鉄の男、その父が子供のように声を殺して泣いていました。お父さん。弥生が絞り出すような声で呼びかけました。健一は顔を覆ったままかすれた声で答えました。すまない、お前たちを不安にさせたな。美穂が、あいつがこんなものを残していたなんて、俺も知らなかったんだ。健一の手が顔から離れた時、その瞳は充血し、あまりの深い悲しみに美香は言葉を失いました。そこにいたのは最愛の人を失い、それでも家族を守らなければならないという重圧に押しつぶされそうになっていた一人の不器用な男でした。お父さん、私、ひどいことを言ったわ。何も知らずに、お父さんのこと。美香の言葉はおえつに遮られました。健一はゆっくりと歩み寄り、娘たちの前に膝をつきました。いや、いいんだ。お前たちが母さんを思う気持ちは俺も同じだった。美穂を救えなかった不甲斐なさは俺が一番分かっているつもりだ。テレビの中で曲が静かに終わろうとしていました。美穂は最後にカメラをじっと見つめ、一文字ずつ丁寧に口を動かしました。みんな、愛しているわ。ミカ、弥生、お父さんをよろしくね。画面が暗転し、リビングに静寂が戻りました。しかし、その静寂は、数分前までのトゲトゲしいものとは全く異なる、温かな、そして再生を予感させる静寂でした。父と娘の間にあった厚い氷の壁が、亡き母の歌声という春の嵐によって、今、完全に崩れ落ちようとしていました。静まり返ったリビングに、母、美穂の余韻が漂っていました。画面が暗転した後も3人は互いの呼吸を感じながら、その場から動くことができませんでした。お父さん、ごめんなさい。私たち、何も分かってなかった。弥生が泣きじゃくりながら謝りました。美香もまた、膝をついた父へ言葉を続けます。お母さんがあんなに幸せだったって言っていたのに、私、お父さんがお母さんを苦しめているんだって本気で思っていたの。お父さんの孤独に気づこうともしなかった。健一は、娘たちのぬくもりを拒むことなく、ただ静かに受け止めていました。その瞳には、張り詰めていた緊張が解け、深い慈愛の色が宿っていました。いや、いいんだ。俺が不器用なばかりに、お前たちに寂しい思いをさせた事実は変わらない。美穂が残してくれたこの歌がなければ、俺は一生、お前たちに本当の気持ちを伝えられなかったかもしれない。健一は震える手で二人をそっと抱き寄せました。これからは、もう無理に強くあろうとはしない。美穂がいなくなった寂しさを3人で分け合っていこう。父の胸の中で美香は初めて、家という場所の本当の温かさを感じていました。これまでは母が太陽として照らしてくれていた場所、これからは不器用ながらも自分たちを守り抜こうとした父を自分たちが支えていく番なのだと悟りました。翌朝、台所からは包丁の小気味良い音が響いていました。お父さん、今日はお弁当作ったから、絶対食べてね。美香が差し出した弁当のおかずは、どこか母美穂のおかずに似ていました。健一は驚いたように、そして少し照れくさそうにそれを受け取ります。ありがとう。大切に食べるよ。弥生もまた、玄関で行ってらっしゃいと笑顔で送り出しました。健一が家を出る際、ふと立ち止まって振り返りました。美穂が言っていた通り、俺は世界一幸せな男だな。行ってくる。その背中は、以前と変わらず広く、頼もしいものでした。娘たちの目には、父の背中に宿る愛が、母の歌声を通じて、はっきりと見えていました。美穂の DVD、そこには、家族を再びつなぎ合わせた、永
遠の歌声が刻まれています。母が残した愛を知った3人は、空の上の美穂に届くよう、それぞれの心の中に優しい歌を響かせながら、新たな一歩を力強く踏み出すのでした。行きたかった、ごめんなさい。届かない空に手を伸ばして行きたかった、ごめんなさい。私の分も幸せになってね。私の家族幸せを祈ってます。離れてても幸せを祈ってます。私の歌声忘れないでね。永遠にあなたの心に残りたいから。楽しかった日々、叶わなかった夢、もっともっと見ていたかった。言えなかった思いのすべて歌にして今ここに置くよ。行きたかった、ごめんなさい。それでも愛は消えないよ。行きたかった、ごめんなさい。私の分も幸せになってね。行きたかった、ごめんなさい。それでも愛は消えないよ。行きたかった、ごめんなさい。私の分も幸せになってね。もう会えないけど忘れないでね。もう会えないけど忘れないでね。再生数わずか2桁の動画に隠された魂を揺さぶる歌詞、孤独な少女愛の死が絶望の淵にいた歌手ショーを救うヒロへの残酷ないじめを乗り越え、2人の運命が重なる時、世界を震わせる最高の歌が誕生する。There's still so much more I wanted to see. All the feelings I couldn't put into words.